まあ本当に何とかしたいっていうね、そのボーロンの真面目さとか一生懸命さとか、それから台湾の皆さんの期待に応えようとするね、その気持ちがすごく前に出てる、で今日試合前にそういう風になるので確実に結果が残るんでね、そんなに慌てないでねって話したんですけど、はい、他很相信博龙的打击实力，那他当然知道博龙他今天很，他是一个很认真的选手啊，也很就是他提莫其实已经跑到前面去了的意思啊，就是可能他背负着很多人的期望啊，那也很多人在期待他能够有好成绩，但是他今天他不觉得是这样，因为他很相信他的打击实力。像刚刚有提到说，今天博龙今天上去的打击，感觉对手都是用比较偏高的角度，结果他不晓得江宇有没有注意到这个状况，那会不会针对这个状况去跟王博龙打？今日はその相手ピッチャーはすごくそのハイボールばっかり投げて、その対応して投げてきてくれてるんで、その低めは全然投げてきてないので、その見てくれてると思いますけど、そのそこら辺はどうですか？まあ技術的なものはそれも本当は捕まえられる力ももちろんあるんだけれども、さっき言ったように本当にその期待の大きさっていうものになんとか応えようと思って必死になってるね、最初はやっぱりそういうなんか一生懸命なワンボールを僕は大好きだし、結果がそれでうまく打っちゃうよりもああいうふうにみんなのためにっていう、台湾の人やチームのためにっていうふうなことでこう一生懸命なりすぎてる、それで自分のバッティングがなかなかしきれてないっていうワンボールが僕は好きです。他其实他今天打不好，他也不觉得怎么样，因为他刚刚有讲到他是个很有对应能力的一个选手。那什么那个什么，他也很相信他，因为他很想要为球队建功，他都知道。那他那种一生悬命的那种気持ち是他很喜欢的。对。なんであまり心配しなくて大丈夫ですから。確実に日本の野球になれたら打つので、温かく。見守ってあげてください。すぐに結果出ると思います。他说请不用担心，因为他是那种就是很一个很棒的选手。那请大家就是去等待这个他打好的时候。再请教一下监督，就是说他觉得今天的博龙是紧张的，还是压力很大的那种感觉？今日のボーロンについては緊張してるか、その緊張するか、その。ストレス、プレッシャーかかってるか、まあ、本当にヒットが欲しいし結果出したいっていうので、ボールにこうバッターってみんなそうなんだけど、うちのバッターもそうなんだけど、ボールに近づくっていう、その打ちたい自分のやりたいことはあんまりこうできてない、でもそのできてない理由がそのみんなの期待に応えたいとか、チームメートになんとかしたいんだっていうね、でそういう選手っていうのは確実にそういうのをすぐにクリアできるので、技術は絶対あるので、そういう感じに僕には見えてるので。他说不只是博龙，那连球队里面的打者都是想要替球队建功，想要赢球的那种心，我觉得真的是很好。那所以他其实他刚才讲到说不用担心，就是他一定会在什么时候不知道，但是他一定会打。那明天监督对棒次方面会不会有新的想法？今天五六七八完全没有表现。アスの打順ですか、変えるんですかね。いやいや、あの辺ですね、あの辺か、もしくは3番に行くのか、ただ4番に行くのかっていうのは、相手ピッチャーとちょっとうちのバッターのいろんなバッターの相性とかいろんなものが見てるので、まあまあ、本当に3、4、5のあの辺っていうのは、いろいろ入れ替えるかもしれないですけど、まあ、その辺はもう、あの辺で打っていくので。像他就总监开机有讲到说，博龙就是打三四五嘛，那他可能会以明天的对战投手。的对战成绩来调换棒子。